キラフェスご覧の皆様、はじめまして、サラリーマン YouTuber のサラタメと申します。まあ、一番シンプルに言っちゃうと、楽しいからっていうところが一番大きいかなと思います。なので、もうそれこそ YouTube 始める前から面白い本とか読んだら、この本めちゃくちゃ面白かったみたいなのを友達とかに言うみたいなことはもうずっとやってたので、ただその場が友達から YouTube になったっていう、その楽しいと思って始めたことが自分の予想外でもあるんですけど、今チャンネル登録も50万人とかになって、自分からしてもとんでもない規模になっちゃったなというところがあるので、ちょっと一丁前に言うと使命感というか、そういうものが生まれてきたところもあるので、素晴らしい本があったら、いろんな人に届ける、まあちょっとサポートができたらなっていうところは今狙いというか使命としてやらせてもらっている感じですね。私はサラタメっていう名前でやらせてもらっている、その文字通りですね、そのサラリーマンのためになるっていう情報発信をしようと思ってます。なので本を選ぶ時も、まず、私も含めなんですけども、サラリーマン、もっと広く言うと、働く人たちのためになるような本を、みんなに情報発信しようというコンセプトでやってます。でさらに働く人のためになるっていうだけじゃなくて、驚きがあるっていうところと、明日から行動に移せるっていう、この2点が揃ってると素晴らしいなっていうことで、特にお勧めさせてもらってるっていうところはあるんですけども、この本に関して言うと、もうまさしくど真ん中というか、働く人たちみんなに読んでほしい本だと思いますし、ためになるだけじゃなく驚きもある、今まで普通に、習ってきたことと真逆じゃないみたいなこともいろんな新発見として出てきて、さらに驚くだけじゃなくて、もう明日からこういうマインドに切り替えようみたいな、自分の実生活に活かせるっていうところを考えると、私がこうご紹介したい本っていうコンセプトのど真ん中、もう今すぐに紹介したいと思って、もう慌てて収録したっていう感じです。圧倒的に反響はあった本だなというふうに思います。その内容、コンテンツとしてもすごく皆さんに刺さるものだったのかなというふうに思いますし、それ以上に私自身この本で人生観変わったなっていう感じがするので、この内容も素晴らしいですし、私も熱量を乗っけやすいっていうところで、とんでもないバズり方をしていて、実はこれ私2回収録していて、本当に YouTube 始めたてのアニメーションの編集ができないっていう時に1回やって、その時点で100万回再生ぐらいいって、それでその時の喋り方とか編集がちょっと私として納得いかなくて、もう1回撮り直そうっていうことでやって、さらに100万回再生いったりしたので、まあ圧倒的なコンテンツ力だなというふうに思ってます。馬を水辺に連れていくことはできるが、水を飲ませることはできないっていう、この一文がめちゃくちゃ好きで、まるで自分が開発したかのようにいろんな人に言ったりもしてます。この嫌われる勇気のすごく重要なエッセンスとして、やはり課題の分離っていうエッセンスがあると思うんですけども、課題の分離ってこの字面だけ聞くとすごく難しそうなイメージがあるんですけども、それが非常に柔らかく、かつエッセンスもギュッと詰まったのがこの馬の話なので、課題の分離って、私いろんな人にこの課題の分離の考え方をするとすごく楽になるよっていう話をして、絶対この馬の話は盛り込んだりしますね。なのでこの馬を水辺に連れていくことはできるが、水を飲ませることはできないっていうところが一番の推し名言になるかなと思います。見どころはですね、その嫌われる勇気のコンテンツをギュッともう10分15分ぐらいのものにまとめたっていうところと、最後にサラタメ的補足っていうことで、この本を読んで私はこう思いましたっていう、青年みたいな感じの目線で補足しているところですね。嫌われる勇気っていうのはすごく刺激的な内容なので、薬にも毒にもなると思うので、できるだけ皆さんの薬になればいいなっていう思いで、私も補足させていただきますので、そこをぜひ、着目して見ていただければと思います。ぜひご覧いただければと思います。